はようございます。本日3月11日であります。午後からは鎌倉では雪の下のカトリック教会で神道仏教キリスト教合同の法要を営みます。祈りの日であります。3月湯島の臨床院での勉強会では竹村牧雄先生の華厳五経章の講義を受け、さらに小川隆先生の宗門母庫についての講義を拝聴しました。小川先生のご講義では前回に続いて宗門母庫の仏性禅師の話に関連して短歌天然禅師についてでありました。短歌禅師が仏像を模したという話であります。私自身はあまりこの話が好きではなかったのですが、今回学び直していろいろと気がつくことがありました。まずはじめに小川先生は、この短歌禅師が仏像を模したという話は、広く世間にも知られていた事実として、岡倉天心の茶の本からの引用を紹介してくださいました。禅の宗とは、事物の外的付属物をもっぱら真理の明晰な認識を妨げるものとみなし、事物の内在的本性と直接に交渉しようと志した。禅宗徒の中には偶像破壊主義者になるものさえあったが、それは像と象徴によるよりはむしろ彼らの内なるブッダを認識しようと努めた結果であった。短歌和尚はある冬の寒い日に木の仏像を打ち壊して焚き火にしたという、なんともったいないことをと傍らに見ていた人が恐れに打たれていった。私は灰の中からシャリを拾うのだと和尚は静かに答えた。しかしこの仏像からあなたはシャリを拾えませんよと怒って言い返すと、もしシャリが拾えなければこれはブッダでないことは確かだ。だから私は何ももったいないことをしていないのだ。そしてくるりと背を向けると焚き火に当たった。というところです。偶像破壊というのは広辞苑にも一番ユダヤ教、キリスト教、イスラム教において偶像崇拝の風習を排撃すること、イコノクラスム。2番、一般に偶像的なもの、例えば伝統的な権威などを批判し排斥することと解説されています。ただ、岡倉天心が、禅宗のものが像と象徴によるよりは、むしろ彼らの内なるブッダを認識しようと努めたというのは、厳密に言うと正しくはなく、臨済禅師も外に向かって法なく内もまた不可得と言っているように、内なるものをも否定しているのであります。このことを小川先生は指摘くださっていました。今回は短歌禅師が仏像を焼いたということを学びましたので、その最も古い記録である祖道集を引用されました。小川先生の訳には、その後エリンジで寒い日があり、短歌が木の仏像を焼いて寒さをしのいでいたら、同時の重曹の一人が避難した。短歌は答えて言う。何、荼毘に伏して仏舎利をいただこうと思いましてな。そう、木に何があるか。短歌もしそうなら何も責められる言われはござらぬではないか。僧が前に進み出ようとした途端、尾毛が いっぺんに抜け落ちてしまったと、中国禅宗史には書かれています。尾毛堕落という記述は、偽りの法を説く者は法罰によって尾毛が抜け落ちるという信仰に基づいていると解説があります。以前この問題について書いており、官庁日記2月21日、こだわらないとらわれない舎利供養をめぐってにも、小川先生の偶像破壊にこだわることが実は偶像を実体視していることの裏返しの現れに他ならぬことを淡々と説いているのであるという言葉を紹介しましたが、わざわざ偶像を破壊しようというのもどうも作為的な気がしていたのでした。
しかしいろいろと学んでみると、その当時北宋期の慶史の寒さというのは苦寒と表現されているように、実に厳寒であり酷寒だというのです。どれくらいの寒さかというと、慶史大いに雪降り、苦寒たり、人通しするもの多く、道にカチカチになった死体ありというように、人が通しして死体がカチカチになってしまうほどのものだったというのであります。こういうことを学ぶと、私たちが今少しばかり寒いと思って焚き火するのとはわけが違うのです。命に関わることなのです。そう思うと、私は道元禅師の正法現像随文記にある永斎禅師の話を思い起こしました。講談社学術文庫正法現像随文記にある山崎正一先生の現代語訳を参照します。今は亡き僧侶永斎禅師がまだご存命で建仁寺にいられた時の話だが、ある貧しい人が禅師のところへ来て言うようは、私の家は貧乏で食物がなくて、かまどの火も数日来炊くことがなく耐えてしまいました。夫婦と息子に三人ともども餓死寸前であります。何とぞお慈悲を持ってお救いくださいと。その時寺の中には衣類も食物もなく、値打ちのありそうな品物もなかった。あれこれ思い巡らしてみたが、どうにも手立てがない。その時ふと思い出したのは、薬師如来の像を作るつもりで、その像の光背を作る材料として大切に取っておいた銅の延べ金が少しあったことである。そこでこれを取り出し、僧侶を自らこれを手で打ち曲げ、束にくるめてかの貧しい人に与え、これを売って食物に変え、飢えを塞ぐがよいと言われた。その貧しい人はありがたく頂戴し、喜んで帰っていった。門弟たちは嘆いていった。あの銅の延べ金は仏像の光背を作るための大切なものです。それをあの俗人にお与えになってしまった。仏に捧げられたものを自分勝手に用立てたという罪にはなりませんかと、僧侶を答えて言われるには、まことにその通りである。しかし仏の御心を考えてみるに、仏は求められればその体も手も足も切って修行に施されるに違いないのである。目の前で餓死しようとする修行には、たとえお体の全部を与えても御仏の御心にかなうであろうという話であります。投資してしまうかもしれないという時に、仏様が我が身を燃やしても人を温めて救おうというのは、まさに仏様のお慈悲そのものだと思うこともできます。また道元禅師は同じ正法現像随文記の中で、炭化天然禅師は木造の仏を焼いたという、これこそわざと悪事をしたことと見えるけれども、これも一つの説法のための手立てなのである。この禅師の行状記を見ると、禅師の立ち居振る舞い必ず礼にかなっていたのであって、常に尊貴な賓客に対するごとくであった。暫時座る間にも正しく付座し、立位には摂取した。寺の工場財産を守ること、目の瞳のごとく大切に守った。修行に努め励む者があれば、必ずこれを責めて励みを与え、少々でも良いことをした者があれば必ずこれを重んじた。このように禅師の常日頃の行状は優れて立派であったとも書かれています。それほどの禅師なのですから、我が身を温めて、そして多くの人に法を説いて伝えて、修行再度のために働いていこうという慈悲の行だと読むことはできないかと思ったりしていました。それでは姿勢と呼吸とを整えてまいります。まず両方の足で床をしっかりと踏みしめます。この大地に支えられていることを感じて、足に力を入れて、よし立ち上がるぞという気持ちで、お尻を5センチないし10センチほどスーッと持ち上げていって、ストンと下ろします。
息を吸いながら肩をギューッと持ち上げていって、吐くと同時にストンと下ろします。もう一度息を吸いながら肩をギューッと持ち上げていって、吐くと同時にストンと下ろします。最初一息、息を強く吐き出します。この時にはお腹の底に溜まっている空気も全部吐き出してしまうつもりで、胸に抱えている思いや煩いも全部吐き出してしまうつもりで、口を開いて一息強く、吐き出して口を閉じますと、鼻から新鮮な空気がいっぱい入ってまいります。おへその下、下腹いっぱいに新しい空気が満ちて、さらに体の隅々まで新しい空気が行き渡っていくのを感じながら、はあ、ありがたいな、嬉しいなと、この思わず微笑みがこぼれてまいります。そんな気持ちで、その後は口を閉じて、ただ鼻から息が出たり入ったりする様子を静かに見つめて座りましょう。はい、ありがとうございます。どうぞ今日も良い一日でありますようにお祈りしております。